頼むぜ。ぶちかますさ。オラオラオラ。シアルブラザーズ。イン、サタンの部屋。よくなけば太鼓バーラ艦隊でキュノクやっていくってやさぜ。さあこいつ現役でアンチブロックキュノク特性ありがとうございますって感じでやっていくぜ。で今回これどういう状況かっつうとよ、今俺これさすがにオベロンいねえからめちゃくちゃ心細くって、一応厳選して、まあ、最強にして挑もうと思ったんだけど、まあ俺いつも厳選とかしねえからマジ急にめんどくさくなって、もういけるんだねと思って今挑んでるって状況なのよ。だから見て後半のやつは赤い身だし、あの葉っぱのやつもあるし、まあ、そういう感じで挑んでいくぜ。で今回こいつアンチブロック、そして全体性、これでもう食らわねえし、レーザーの無耐性でこれがあの爆発とかも防げるわけで、カウンター嫌えるってやべえやつあるからめちゃくちゃ楽しみ。こいつの SS がボスにどれくらい食らうか。そんじゃあ波玉、いつも通り右側に夜勤でステータス頼むぜ。ダギってダギって仕方ねえんだ。ステータス右側に押しとくぜ。そんじゃ確認していこうじゃねえか。神バランス型、反射&ゲージ、全属性耐性、無属性耐性、カウンターキラー L、アンチブロックで、今回この全属性耐性によってボスのレーザーとかの攻撃を防ぐことができるぜ。まあ、聖騎士とかのレーザーも防ぐことができると 25% カット。そして無属性耐性によってこの爆発とか、まあ、レーダーのバーンってやつを防ぐことができる。でレーダー一発バーンが3万で、それが2万2500万になって、まあ、今回ギリ5発目まで耐えれねえ、まあ、だから4発買ってもセーフっていうわけ。めちゃくちゃ強いよなそれが。そして今回の目玉カウンターキラー L、 これによって、まあ、ボスにはロボットキラー、そして聖騎士には聖騎士キラー、魔導士にはユニバースキラーで、あの木には妖精キラー、あの木がマジ鬱陶しいのよ。あの木のバフのせいでカウンターキラーがあの木に行ってしまうから、まあ、いい感じにボスの反撃モードとか食らってボスのロボットになって立ち向かっていくぜ。よっしゃ、次は SS ターン8プラス8、触れた最初の敵をランダし反撃モードになる。これがめちゃくちゃ強いのよ。カウンターキラー L の乗ったこの SS がすげえダメージを叩き出し、さらに反撃モードになってカウンターキラー L の乗ったラウンドフラッシュとランページレーザー EL が発動すると思いきや、Q の奥は友情もクソもねえから全く発動しねえ。意味がねえ、ただ光るだけ、寂しい。でこれ SS をロボットキラー L の乗った状態で中ボスに撃ってみるぜ。弱点も狙うぜ。さえてこい。このパワーさあこんな感じ。そしてラックスキルがシールド、まあキュノクはクリティカルよりも、まあ、シールドの方がいいよな。だってウサギ殴った時にラックスキルクリティカルは発動率が爆上がりするからな。で次体力、 HP が 25,312、これは重心化で2万5000超えたらめちゃくちゃ OK。 そして攻撃力が 24,196、 これカウンターキラー L が乗ったら半端ねえからめちゃくちゃ優秀。そしてスピードが 382.62、 これも十分ある。かなりバランスの取れた最強のモンスター。さあボス戦行こうじゃねえか。契約完了。よっしゃ、ボス戦やっていこうぜ。でこっからは誰にカウンターキラー L が乗ってんのかしっかり見極めて優先順位を決めていこうぜ。さあまあ魔導士だと思うんだけど、やっぱ聖騎士無理ね。じゃあここ相手にはまってついでにボスに大ダメージ、オッケー、いい感じ。さあ次ここでボスが反撃モードになるから、ボスの弱点が上側の2個どっちかに来た場合はそこにぶち込んでいくぜ。オッケー、これで反撃モードでダメージを食らってボスここで突破してやろうじゃねえか。ぶちかます。オラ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 、惜しい、いや惜しい。このパワーで、あいつら聖騎士キラーで、ここ気をつけなきゃならねえのが、突破するけどあの木のバフをもらっちまうとよ、妖精キラーになるからそれは避けて、オッケー、いい感じ。キュードボクなのに木に当たらねえっていう新しい攻略。あー、弱点が上じゃねえ、上だったら狙えたんだけどな。とりあえずこの魔導士倒しとくか。やっぱりカウンターキラー L 乗ってねえとダメか。で次があの上の対抗棒だよな。まだよかった、これレーダー引っかからなくて助かったわ。よっしゃ、 OK。でこっからどうやっていくかだよな。これが聖騎士キラーになったから、上倒さねえとダメージがやべえから、ここ入れるか。あ、当たった、あ、危ねえ。なんとかダメージを
ウサギだけど食らう。しかもヒールボールが引く。十字レーザー怖えからよ、横勘でずらしていくか。オッケー、いい感じ。さあ直で神騎士は無理か。あ、横勘でいきゃいいのか。横勘でいきゃいいんだ。さすがに倒せるだろう。カウンターキラーエル乗ってるぜ。オッケーオッケー、いい感じ。で次ヒールウォールが引かれる。でこれやりてえのが、あの聖騎士に SS を打つとランダのプルプルで回復できんのよ。でもこっから狙うのはほぼ難しいよな。いやー無理だろこれ。え、待って、ヒールウォールあるくね、これ。え、あるわ、ここに。なんだそれ、気づかなかった。全然ヒールボールあるじゃねえか。このパワーとりあえずさっき言ったこと今やるぜ。この聖騎士の足元に SS をぶちまかしてよ、ぶちかましてよ、回復していくぜ。プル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 、ここら辺でいいよな。さあ行ってこい。ぶちかます、オラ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 。これでデスステップも魔導士のバババボン防げるだろう。オッケー。え、これ SS に打ったら、 SS 弱点に打ったら多分ギリいけるんだけど、怖いから魔導士に打っとくわ。おお、ちょっと危なかったぞ今。データ引っかからねえのかあれ。で、ボス人の方が体力少ないから、まあ、ギリいけたと思うんだけど、まあ一応怖いから。おお、これウィンドウに当たってないよな。頼むぜ、ぶちかます、オラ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 。あ、じゃあさっき結構危なかったなこれ。危ね危ね。さあ回復をしつつ、あれも取ってゆっくり突破しようじゃねえか。いやマジでこんなことあんの、体力ないよ敵。まあ全然焦ることね。ラストステージを対抗棒2体で倒しきるというプランでやっていこうじゃねえか。で、あの右側の対抗棒がめちゃくちゃいい位置にいるんだけど、あ、どうなんだ、ギリ入れねえかな。これで帰ってきてくるっと右に、オッケー。ちょっと今やろうと思ったことと違ったんだけど、まあ、結果オーライ、右側にずれてくれた。で、あの対抗棒で上側に入って、オッケー、弱点。これもしかしてこれで倒しきれる。どうだ、ちょっと下跳ねていきゃよかった。で次あの木には当たらねえ、引っかかった、よく引っかかったから、これで上に入る。また弱点きた、木に当たったら溶石キラになるから、当たれねえよ、いけ。おっしゃ、終わろうねえ、終わらねえのかよ。まあいいまあいい、ここでぶちかましていくぜ。ぶちかます。オラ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 。このパワー。よっしゃ。いや、いけるじゃねえか。いけるじゃねえかよ、おい。厳選必要なかった。あぶねえ、あぶねえ。つうわけで、よかったらおめえらもお試しあれ。いいからそこに並べ。俺が焼き寄せやるからよ。夜勤がかわいい。契約完了。勝手に契約すんじゃねえよ。今宵もご来場サンキューな。よかったら評価頼むぜ。
また次の夜会で待ってるぜ。つなぎって仕方ねえ。